そうなんだ。そうなんだ。大丈夫ですか？ぐるっと回って、これじゃなんか大きいなんか穴が開いちゃってるところがあるんですよ。一応東田もそうだけど、結構な計算なのかな。歯止めがっちりやってかれると。瞬間の方ないよね。あれも全部
どっちに寄せるの？
越えてからちょっとまだ和光で10時だったの。ビビった。早いよ。早いよ。早いよ。おトイレ漏れそうな時9時半だった。でしょ。いやうちら和光でそうした時10時。朝？おトイレ貸してくれた親切な人がいらっしゃったからね。じゃあほらなあちゃんとこに来て会ってなんて。逆軸でいいんだべ。売ればいいや。なんで気づかないの？
そこまで持ってこい。すげえ。お、ゲソ動物積んでんの。変なのいた。you.
分けてない。はい。